全 YouTuber に全力でおすすめしたいソフトレディって知ってる？効果音や BGM を管理するのに最適なソフトで、キーボードの上下キーで簡単に音を再生できるんだ。だから最適な効果音や BGM を見つけるときにめちゃくちゃ重宝するよ。気に入った音があったらチェックを入れてチェックを入れた音だけで聞き比べができるし、音をドラッグ&ドロップで編集ソフトに入れられる超優秀ソフトなんだ。マジで動画編集している人なら目から鱗ドバドバ出てると思う。効果音とかってサイトによって利用規約が違うから、私はサイトごとにフォルダを分けてるよ。ちなみにこの動画は案件じゃないんだけど、私が2年以上このソフトを使ってみて本気でおすすめしたいから動画にしてみました。効果音探し、BGM 探しに時間がかかっている全 YouTuber さんたちにどうにか届いてほしいから、いいねとコメントで拡散お願いします。